チャンシュー佐藤彩香か、チャンシュー荒井まなみか、チャンシュー千穂南か、チャンシュー関根あさか、チャンシュー森崎か、チャンシュー佐藤あかりか、チャンシュー古川コナツか。 アップアップしながらも上を上を目指していこうという由来が込められていて思いが込められていてその「カッコカリ」っていうのが多分皆さん一番気になるとは思うんですけどこの「カッコカリ」がついているからこそ色々なことにチャレンジしていこうという意味が込めておりますはいはい

行きたたかっすごい綺麗で有名だからすごい行きたかった行く行こう今から行こう今から行こう私ねそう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 なんかショッピングモールの前にもゾウのいな大きい置物があったからやっぱり本物のゾウみたいな乗りたい乗りたい7輪で乗ったら相当な絵になるよ乗らないよ 乗れだけできたかとか絶対映らないしねなんか小さのでめっちゃちっちゃい。はい。どうだった？やっりすごい可愛かった。肌触りがすごい良かった。あとやっぱり日本の民族衣装はこういう着物ですけど、タイはすごい。 が豪華でそうーーベルトも金きら金で耳はね金きら金でなんかお姫様になった気分でしたね。すっごい楽しかった。あとさスタイルがよく見える。そうそうハイウエスト。そうなの。めっちゃ足長く見える。 あとそれを格好で歩いてたら現地の方とか他の国の方からタイの人ですかっていう風にうナ,ビナビレーターの方ですかってそう言われて結構声かけていただいたりとか写真も一緒に記念写真を撮っていただいたりして嬉しかった、ね、嬉しかったです、うん、出るタイ語はそれぞれ4分4分あ、出て さぬくまいかさぬくまいかラクナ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 ペントンパイペントンパイペントンパイライブで使えるようなことをえっと結構覚えてきてなんか覚えたことあるなんだっけススだっけスス あの通りすがりの方に、頑張ってって言ってくださってライブを見た方が、ビスッスって言って、なんだろうと思ったら、頑張ってって意味だよって教えてくれたので、使いたいな、うれしくて、でも、アロイ、アロイって美味しい、アローって食べることが大好きだから、なんかこう、出店とかで食べたら、アローイとか言ったら、すごく通じました。 私たち3月,3月の7日に3月の7日にですね去年11月に行った日本武道館でのライブ映像を詰め込んだブルーレイが発売になります、はい、そしてです、ね、あの春に、うん、春に、うんえー、最新シングルニューシングルも発売しますそしてそれを引っ下げてですね4月16日から日本でツアーもスタートします、はい エボリューションということで変化と進化を遂げられるツアーになったらなと思いますので、はい、タイからもねちょっとだけ遠いんですが、うん、ほんのほんの6時間なのでぜひ遊びに来ていただけたらなと思うし私たちもまたタイでね,、うん、ねライブができるように頑張りますのでこれからも応援よろしくお願いしますはい えと私たち「アップアップガールズ過去は」は今回初めてタイに来たんですけれども,もうタイの皆さん初めてなのにすごい優しくてし、ね、もう私たちが何か発するたびにすごいニコニコしてくれたりとかキャーッて言ってくれたりとかいや本当に私たちも嬉しかったのでまた絶対にタイに行きたいなって思うし、まあ、次来た時にはです、ね、しっかりとやっぱタイの皆さんとコミュニケーションをねくれるようにそう なんか、あのー、タイの言葉の発音がすごい可愛いので<ー>しっかりと勉強してまた来たいなと思いますそれまでタイの皆さんぜひ「アップアップガールズ過去2りのことを待っててくださいよろししくお願いします